新庄監督、1000点満点笑い、最高。日本ハムはロースコアの接戦を制して2連勝、カード初戦に限ってはこれで8連勝となった。試合後、新庄監督は、お疲れした。いやー、以上、笑い、よく投げてくれましたね、と自ら切り出し、完投勝利を挙げた山崎を称賛。7回の時点でブルペンは誰も用意する必要はないなと。ね、昨日試合があって今日山崎くんが全て投げ切って中継ぎを助けるっていうところもあったし、今日フォアボールゼロ、いやさすがやね、1000点満点笑い、最高と再敬礼した。やっぱりね、チームの勝ちも大事ですけど、山崎くんの成長の方がもっと大事だと判断したんで、負けてたらまた炎上してそうなコメント。これも最近のハム見てると、新庄は長期的に将来のことも考えてるって受け止めることができるよな。一般企業でもあるけど3カ年計画ってやっぱ大事なんだな。今年は投手運用がピカイチだわ。ここまで接戦取っているのにリリーフ全然負担かかってない。4月で完投がもう3つもあるのって嬉しいよね。勝ちつつも中継ぎ休められてる、勝ちパターンの組み替えする時期だからなおさらありがたい。振り返ると一昨年無理くりにでも全員一軍出場させたのは大きかったんかな。早くも先発3人今季完投記録したから、エースの伊藤もこうなると完投したいやろな。日ハムを中心に動画をまとめていきます。よろしければチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。